皆さん、おはようございます。今日も通勤タイムズがお届けする人気シリーズ、伝説の朝ごはんにようこそ。ここでは、各界で最前線を走るプロフェッショナルたちが、大切な一日の始まりにどんな朝食でエネルギーをチャージしているのか、その秘密に迫ります。累計再生回数はなんと3億回を超え、SNS でも多くの反響を呼んでいるこのシリーズ。本日、私たちが注目するのは、狂言師、旧世野村万蔵さんの妻であり、家庭の中で伝統の力を静かに支える存在、野村敦子さんです。野村家は狂言の名門中の名門。夫、万蔵さんは、万狂言を率いる当主であり、重要無形文化財、能楽の総合認定保持者として知られています。伝統芸能の世界は華やかに見えても、その裏には家族の支えや日々の小さな努力が欠かせません。今日は、その影の立役者である敦子さんの朝に密着しました。敦子さんの朝は、愛犬、リズちゃんとの散歩から始まります。静かな公園を歩きながら、他の犬の飼い主たちと自然な会話を交わし、ゆったりとした時間を過ごします。その後、帰宅してリズちゃんの朝食を準備するのが日課です。朝のひとときに、愛犬との触れ合いがあることが、敦子さん自身の精神的なリズチャージにもなっているようです。朝食の準備は丁寧に、しかし手際よく進みます。カラフルなトマト、シャキシャキのレタス、ブロッコリーをテーブルに並べ、コーヒーを一杯ずつ丁寧にドリップ。出来上がった豆乳ラテを片手に、調理を続けます。サラダにハシラスのアヒージョ風を添え、トーストを加えたシンプルでヘルシーなメニュー。リズちゃんも野菜が大好きで、敦子さんが食事を楽しむ間も、そばを離れず、もらったレタスやブロッコリーを満喫している様子は微笑ましい光景です。自身の朝食を終えると、次は家族の朝食作りに取り掛かります。キャベツとキュウリを即席で浅漬けにし、肉そぼろや納豆卵焼き、大根おろし、サラダと栄養バランスを考えたメニューが食卓に並びます。この日は、長男、野村万之丞さんと三男、野村慎之介さんも朝食に加わりました。二人とも朝はご飯派で、味噌汁と共に各自でよそいます。敦子さんはその間、夫、万蔵さんの旅を選択するなど、家事にも忙しく動き回ります。敦子さんにとって朝の食事作りは、ただの家事ではありません。トマトは欠かせない、ブロッコリーやレタスは、リズちゃんが好きだからと笑顔で話すように、家族一人一人の好みや健康に気を配ることが、家族全員のパフォーマンスを支える重要な役割になっています。小さな頃の子供たちには、舞台前でも外食せず手作りの朝食を用意することで、安心感と栄養を届けたそうです。何かトラブルがあった時に自分で後悔することのないよう、手作りで責任を持って食べさせるという母としての強い意志が感じられます。一日の始まりにこうして自分の時間を確保することも、敦子さんの大切なこだわりです。私が早起きすればする分、自分だけの時間、周りに誰もいないシーンとした時間で好きなことができる。それが朝の時間ですと、穏やかな笑顔で語ります。その言葉には、日常の忙しさの中でも、自分の心と向き合う静かな時間を大切にする姿勢が滲んでいます。この動画は公開後、多くの SNS で話題になりました。伝統を守る家庭の朝、こんなにも丁寧に生活しているんだ。愛犬と一緒に健康的な朝食を楽しむ姿が素敵と、視聴者からは称賛の声が続出。伝統芸能の世界に生きる家庭の日常が、現代に生きる私たちにも深い共感を呼んでいるのです。敦子さんの朝食は、彩り豊かで健康的。そして家族と犬との温かな時間が詰まったもの。見た目の美しさだけでなく、準備の丁寧さや家族への思いやりが、まさに伝説の朝ごはんと呼ぶにふさわしい内容です。今後もシリーズでは、各界のプロフェッショナルたちの朝の習慣に迫り、その日常から学べるライフスタイルのヒントをお届けしていきます。忙しい毎日の中でも少し立ち止まって、自分だけの静かな朝時間を持つことの大切さ。野村敦子さんの姿は、そんなメッセージを静かに、しかし力強く伝えてくれます。
今日もまた、穏やかで充実した一日を迎えるために、朝の時間を丁寧に生きてみませんか。皆さんの朝に、この動画がほんの少しのヒントと癒しを届けられますように。